皆さんこんにちは。今日はほんまに青年団なんやったお披露目以降やったと思います。これを僕も安心して本祭りも期待大で臨みたいと思いますので、青年団ほんま頼んでくれ。ほんで保存会の皆さん、事故防止委員長の皆さん、ほんで水温会の皆さん、今日は一日お疲れ様でした。また本祭りよろしくお願いします。今日はありがとうございました。